クリスタルの井戸が使えなくなるなんて。おかしな空になって。そのブローチ、あんたエルイーズの仲間だね。ちょっと手を貸してくれない？どうしたんだ？最近この辺りで積み荷の盗難が続いてるんだけど、犯人の目星もついてないありさまでさ、ヨゼフって傭兵に犯人探しを頼んだんだ。でも数日前に出て行ったっきり戻ってこなくてね。何か事件に巻き込まれていたなら大変だよ。あんたヨゼフを探してくれないかい？ああ、俺が探してこよう。行き先に心当たりは？ボクラドの周辺を調べると言ってたから外へ出たのは確かさ。そうだ、ヨゼフは白い髪をした傭兵だよ。誰かに見られてるかもしれないね。わかった、まずはボクラドの出入り口で話を聞いてみよう。ヨゼフは白い髪をした傭兵だよ。誰かに見られてるかもしれない。腹減ったな。いつになったら敵将を超えられるんだよ。何か探し物かい？人を探している。ここらで白い髪をした傭兵を見なかったか？白い髪の？ああ、確か外に歩いて行ったのを見たね。どこへ行ったんだ？いや、さすがにそこまでは。外にいる人らの方が知ってるかもしれないよ。聞いてみたらどうだい？何かご用ですか？人探しをしていてな。白い髪をした傭兵を見なかったか？さあ、どうだったかしら。いつも崖を登ってる変なおじさんなら見たよ。ほら、あそこ。なぜあんなところに？崖の上はゴブリン族がいて危ないってママもよく言ってるのにね。こら、知らない人におかしなことを言わないの。ごめんなさい。助かったよ、邪魔をしたな。まだ先があるようだな。行ってみよう。死が！
これで終わりだ。待ってくれ。彼らに悪気はないんだ。見逃してやってくれないか。白い髪の傭兵、お前がヨゼフか。どうして俺るの。お前を探してくるよう頼まれたんだ。今まで何をしていた。そうか、心配をかけたな。積み荷を盗難した犯人を見つけることはできたんだが。理由があるんだな、話してみろ。犯人探しの依頼を受けた後、俺は被害に遭った積み荷を調べてみた。盗まれていたのは食料だけで、金品は手つかず、野党の仕業でないことは明白だったよ。そこで最近目撃されていたゴブリン族を探ってみたら、案の定犯人だったというわけさ。だが俺がこいつらを追い詰めた時、自分たちの命よりも食料を守ろうとしたんだ。信じられるか、ゴブリンがだぞ。上をしのぐために積み荷を狙ったんだろう。そうとわかると昔の俺を見ているようで放っておけなくて。それで情が移ったか。確かに奴らもお前に懐いているようだ。それからこいつらに食料の集め方や獣や野草の調理のやり方を手ほどきしていた。生きる術を覚えれば積み荷を襲うこともなくなるはずだからな。すごいな、ゴブリン族と交流するなんて聞いたことがない。こいつらとの別れを済ませたらすぐに僕らへ戻るよ。先に戻って俺は無事だったと伝えておいてくれないか。二度と積み荷を盗まないように約束させるから、このことはうまくごまかしてほしい。分かった、そうしよう。ありがとう、感謝する。さっき関所で兵士たちが。ヨゼフの剣だが見つけてきたぞ。すぐに戻ってくるだろう。そう、見つかってよかった。盗難の犯人探しに手間取ってたようだ。なかなか手強い相手だったみたいだからな。さすがヨゼフだ、ちゃんと犯人を見つけてたんだね。これで積み荷の盗難もなくなりそうだ。あんたにも礼を渡しておくよ。手伝ってくれてありがとうね。ヨゼフが帰ってきたら詳しい話を聞いてみるさ。